こんにちは、しょーい。じゃーん、買ってきました。コーヒーがこんな風にね、可愛い袋に入れてくれてました。今回もモバイルオーダーでスマホで注文して、もう取りに行けばすぐもらえるような感じで。あー、ポテトたっぷり。ほら嬉しい。うん、これじゃがバター、これも本日発売です。メインメイン、あ、ボックスだ。柚子香るおろしチキンタツタ、きたやったー、うまいうまい。ちょっと興奮します、興奮します。じゃーん、このようになりました。じゃあ記念すべき、オープンザウィンドウ、オープンザボックスだね。オープンザボックス。はーい。はーい。あ、ふわふわバンズ。おー。はみ出てるチキンタツタ。いやー。すごーい。すごいよ。そして、そして、お、おろしー。おろしー。まあ、そのまんまでももちろん美味しいんですが、うん。買ってすぐなんですけど、揚げたてではないかな、今回はね。まあ、お持ち帰りだからね。おお、ポテトチップスの匂いがする、あの、ジャガバター味の。じゃーん、豪快にかけまして、シャカシャカするよ、シャカシャカするよ。これさ、前回、なんだっけ、梅の時、梅のこのシャカシャカの時、お店の店内でシャカシャカさ、すごいうるさくてさ、結構気使ったけど、家の中だったら好きなだけできますね、これ。うるさいって、うるさいって。はい、あー、もうまんべんなくついてるって感じ。みんなに見えやすいように、ここにも豪快にバーンってやろうかね、ここにね。いくよー。ドワーン、ドワーン、ドワーン。なんでこんな興奮してんのかしら、もう。今日はね、寝坊したにもかかわらず、朝一で行こうと思ったんですよ。これね、チキンタツタ。皆さん、喜びです。チキンタツタは朝マックの時間から全ての営業時間でチキンタツタ食べれますので、ご安心を、いつ行ってもチキンタツタ食べれます。はい、ということで朝から行こうと思ってたんですけど、大寝坊しまして、しかもね、なんか今日は興奮しちゃってね、こうギターあるでしょ、なんかね、曲がね、こうパーって浮かんできてしまって、いろいろもう寝坊して時間がないのに曲を作ってたりとかして、ちょっともう、ああ、で、なんかドドッとなんかある時って一気に何でも来ますよね。ということで、じゃあシャカシャカポテトのこれ、ジャガバターいただきます。うん、あ、もっと、うん、ジャガバター、うんうんうん、わかるわかる、うん、ジャガバターや。あのね、前回の梅の時もそうだったけど、あのポテトチップスのスナックみたいな味になるよね。うんうん、揚げたてだともっと美味しいし、揚げたての場合はそのまんまが一番美味しいと思うんですよ。でもテイクアウトとかすると少しね、やっぱりしんなりするじゃないですか、硬くなったりするんで、お持ち帰りの場合はこのシャカポテがあった方が食べやすいかなって思う。うん、まあ私の見解ですけど。で、今回の新発売は全部アニメのワンピースさんとのコラボということで、飲み物も出てたんですよ。波色ヨーグルトソーダとフロートが出てたんですけれどもね。ですが、もう私、40代になってですね、あまり体を冷やさないように心がけておりまして、ね、やっぱ温かいコーヒー飲みたいなと思ってね。すいません、私コーヒーさせていただきますが、一応情報としてはこの辺に載せておきますので、気になった方はぜひ飲んでみてください。すごいブルーでね、見た感じすごいね、これからの夏に向けてのね、初夏を感じるような爽やかな飲み物なので、映えるですね、映える感じですね。うん、鮮やかにね、
コーヒー美味しいわ。では本日のメインディッシュ、メインディッシュ、ちょっと取りにくいな。はい、メインディッシュボックスに入っております。おろしおろしおろし、いけます。はい、ふわまずふわふわのバンズ、ふわふわのバンズにもうあふれんばかりのチキンタツタで、中ご覧いただきましょう。中が、はい、大根おろし、大根おろしというよりも大根のみじん切りのあんかけのように見えますね。つぶつぶがあるので、はい、で柚子香るということなんですけど、あー柚子香ってる、あー急に爽やか、柚子香ってる、あ柚子のね、あの果肉も黄色いのが見えます。柚子の果肉の黄色いのも見えてますね。それではガツンとこの部分からいただきます。いただきます。んー、もう近くに来ただけで柚子がすんごい鼻のところにふわん、今も完全に鼻の中が柚子。あっさり、さっぱり、これは大人の私には、優しい味ですね。で醤油の味も、醤油と大根おろしと柚子が香ってる感じ、なんか和風なテイストですね。チキンタツタが柔らかい、でこのパンズもふわふわ、この下もね、なんかねシフォンケーキまでは言い過ぎなんだけども、それくらいになんかふわふわなの。この手の感触が気持ちいいの、柔らかくてふわふわして気持ちいいの。わあ、これ朝マックやってる意味がわかる。朝から食べても重たくない、ふわふわもっちもちのバンズでしょ。本当にふわふわ、これそうマックの中で今まで食べた中で一番じゃないかなっていうぐらい ふわふわで柔らかい、柔らかい食感で、チキンタツタがね脂っこくないんですよ、不思議。キャベツがめっちゃシャキシャキ、チキンタツタこんなに肉厚が分厚いのにこんなに柔らかく食べやすいよ。なんかキムタクさんの持ち方ってあったよね、こうだっけ、こうだったっけ、こんな感じこう挟みながら持つって感じなのね、ちょっとキムタクさんっぽくチキン自体には醤油の和風の味付けがしっかりついてて、大根おろしとねよく合うんですよね。でそこに何だろう、これマヨっぽい、和風のマヨっぽいようなドレッシングみたいのも混ざっているような感じで、柚子が香ってくる。だからね、このマヨソース、マヨの和風ソースみたいなのから酸味もあるし、とにかく柚子がね、ほんのりじゃなくてもうがっつりきます。で大根のあのみじん切りに、おろしじゃなくてみじん切りになってた理由が今わかりました。このみじん切りの大根がガリガリシャキシャキってね、口の中でね弾ける感じがするの。キャベツとね大根がねシャキシャキガリガリって感じ。おいしい、これはしっかりランチとかご飯になるし、あそうだ、夜5時からはこのチキンタツタのご飯バーガー、ライスバーガーがあります。気になった方はそちらも。この醤油だけじゃないわ、このチキンタツタにかかってるのが醤油と、多分生姜が効いた醤油、このチキンタツタの方にねしっかりと味付けされてますね。生姜があると思う。だからね、生姜でしょ、柚子でしょ、大根おろしでしょ、結構大人が喜ぶ。そう、40代の私にもとてもありがたい、嬉しい味わいですね。結構醤油の味、もしかしたらちょっと濃いかなっていうくらいに醤油が結構きますね。ということで、こちら無事完食。いやー美味しかった。
な。あとはゆっくりポテト食べようということでね、さっき曲を作ってたんですけど、今日の動画の最後のおまけに何十秒バージョンか動画流しますね。よかったら最後まで見てください。うん、なんていうかね、この期間限定のを今しか食べられない味を楽しむっていうのがね、いいよね。で、今食べてるこの味を味わうっていうかね。うん、マットさんが次々とね、次々と新作来ますから、また1週間後に新しいパイが出ます。また1週間後にね、プリンのホットパイ、喫茶プリンホットパイだったかなが出ます。あと、喫茶のコースティーゼリーフロートとかね、クリームソーダとかがね、喫茶シリーズでもう4月26日から出るんですよ。なのでまた1週間後にはマックの動画出してると思います。止まらない。こっちのおろしチキンタツタは結構大人な味だけど、ジャガバターの方はお子さんが好きな味かな。うん、私は前回の梅、ゆかり梅だったっけ、あれが今までのシャカポテの中で一番好きかな。うん、一応補足なんですけど、今日この発売の4月19日時点でまだね、いちご大福パイまだありました、ありました。うん、で次のホットパイがプリンパイが1週間後だから、もしかしたらそのあたりまであるところにはあるかもしれないですね。うん、これはお店に違うので。はい、ではだいぶ尺が長くなりそうなので、これは編集しながらゆっくり食べたいと思います。今日中にこの動画上げたいので編集頑張ります。皆さん、よかったらマックの新作食べられたら感想をコメントに残してもらえると嬉しいです。このチャンネルではこんな風に、まあ、40代の私の等身大の、たわいもないお話をしたりしながら、私の一番の楽しみであります食を楽しんでいる、そんな様子を、動画にしております。よかったらチャンネル登録してってください。それではまた次の動画でお会いしましょう。人生は祭りだ。わっしょー、じゃねー、バイヤーン、コロニャーゴー。